ちゃ怖いよこれ。あんた乗るまでに落ちてんじゃん。もうやりよる。めっちゃ怖いやんこれ。いや今ちょっとまだうちらコーヒー飲んでもう朝ごはん終わった。あらもう食べた、もうだらだら食べてるから。これちょっとすごいねこれ。なんで登らん？大きさ。私ら登ったよ昨日。いや壊れへんのやで。大丈夫私も滑ったけ。高いとこ怖いんじゃん。あんまりこっち来るとガラスが割れちゃいけんけ。あのところ、そうそう。あんまりこっち来たらあかんって。そこなら大丈夫。ここ滑んの？面白いね。ほんまに滑んの。めっちゃ怖い。でもさ、ここで止まるじゃんちゃんと。めっちゃ怖いよ。でもここで止まる。いやだけどさ、竹吉さんそのままこう横になるコースがあればもうちょっとなるコースができるねっていう話をした。めっちゃ怖そうやねでも。めっちゃ怖いでこれ。ゴー。いいよ。ここが怖い。手袋してない素手だけ。コントロールいいんだ。怖い。家族のやつが硬いんじゃない？投げられへん。あ、怖いなそれ。